じめまして。もうマジで、いや、ちょっと待ってください。あ、もうダメだ。もうダメです。びっくりしました。いや、びっくりとかじゃないですって。いや、ダメですって。こんにちは、そうチャンネルです。そうたろうです。まんべいです。はい。はい。というわけでですね、はい、今回、はい、ドクターベリーさんっていう、はい、シャツ。シャツのお店があるんですよ。で、そこのスタッフの方が、はい、ツイッターアカウントで中の人4っていう方が、そのツイッターアカウントの中の人の4番が特撮がお好きな方なんですね、うん、で、以前ペティショッパー風のカラーコーディネートっていうのかなっていうコーデをやってくださってるのをツイッターで発見したんですよ、はいはい、で、ちょっとそこ行ってみたいなってずっと思ったんですよ。なんで、はい、お電話しました。おお、お店にドクターベリーさんに、うん、でお電話して、うん、中の人4の方いらっしゃいますかっていうのを、うん、聞いたら、あいにくその日いらっしゃらなかったんですよ。したら逆に、うん、その中の人4の方にプチドッキリを仕掛けたらいいんじゃないかと。なるほどね。思いまして、うん、その対応してくださったスタッフさん、あと店長の方と、はい、相談させていただいて、うん、ってことは今から私たちはその店舗に行くわけですよね。そうです。で、その4の方は俺らが来ることは知らない。全く知りません。ドッキリじゃないですか。全く知らない。そうチャンネル初ドッキリでございます。よっ。だからそう、本当はもう普通にアポ取ってその人に会ってお話聞いてみたいな感じをしたかった。コーディネート見せてもらって、そう、結果的にドッキリをするという形になりまして、ちょっと楽しみだな。確かに。でもあれだね、髪型も違うし。そうなの、髪型違うし、マスクもしてるし、まさか劇チョッパーと劇ブルーが来ると全く思ってないです。気づかれなかったらやばいな。気づかれなかったらなかったで、気づくまでちょっと小出しにしていきたいなと。めっちゃおもろいやって逆に注意してくると思う。確かにね。店内でちょっとカメラやめてもらっていいですか。もちろん店長さんの許可は取ってるんですけども、その方は知らないんで。知らない。もしかしたらね。ねえ、そうそうそう。でも他の店員さんたちはもうみんな知ってる。知ってる。しっかり許可を取れてる。そう、もう皆さんの協力をバシバシいただきます。めっちゃおもろいんだよ。そう、こっちとしてもどうなるかわからない。いや、わからん。だからちょっと楽しいです。はい、というわけで行ってみたいと思います。レッツゴー。行きまーす。はい、じゃあ行こう。着いたね。着いたね。ありがとうございます。いろいろあるね。なんかおすすめの品誰がおすすめ？めっちゃ回ってるじゃないですか。めっちゃ回ってるじゃないですか。おすすめのものとか。突然の。何？これ何？突然気づいたのかな。めっちゃいろんなカメラ回ってますけど。すみません、今日ちょっといろいろあれ開けこのお店いろいろ見たいと思いまして。そうです。何で知っていただいたんですか？ツイッター拝見しまして、はい、ツイッターでなんかいろいろ上げられてるのを見て、はい、すいません急に回しちゃって。いや全然大丈夫です。すいません。ツイッター何見てた？なんか多分中の人4って方が書かれこの方ですか？中の人4 中の人の4の方、4の方が上げられてる。びっくりした。今ですか？はじめまして。うわすいません、お邪魔します。あとファンタスティックテクニック激ブルでございます。はじめまして。お、マジで？いや、ちょっと待ってください。今気づいたんです。本当に今気づきます。こんにちは。こんにちは。すいません、お邪魔します。気づかれました。やっと。え、全然気づいたら知らなかったですか？全然今気づいてます。すいません、改めまして。
総太郎と申します。はじめまして、よろしくお願いします。総太郎、高木万平と申します。中の人4の。いやいやいや、もうちょっと待ってください。ちょっと待ってください。ちょっと待ってください。いや、本当にちょっと待って、ちょっと待ってください。いろいろちょっと待ってください。あ、ちょっと、はい。経緯を説明します。はい、あのツイッター拝見しまして、ありがとうございます。ありがとうございます。あの、ジェットチョッパーのコーディネートを作っていただいたということで、はい、ここも感動しまして。いやいや、ちょっと、じゃあ急に、あ、もうダメだ。もうダメです。カメラ3があの、お邪魔したいなと思ってたんです。で、3日ほど前にお電話したんですね。はい、2日前かな、はい、お電話したらちょうどいらっしゃらなくて、はい、で本当はあの中野さんの坂下さんに、はい、許可と、はい、アポを取ってなんか取材したいなと思ったんですけど、いらっしゃらなかったんで、はい、あのお店の方皆さんに、はい、いや、プチドッキリとかじゃないですもん。いやいや、ちょちょちょ、待って、プチじゃないです。ドッキリ大成功です。よいしょー。すみません、ありがとうございます。いやいや、ちょっと、はい、はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。え、マジ、え、マジっすか。え、めっちゃ許可取ってます。今回ドッキリで、ただ僕たちね、はい、気づかれなかったらどうしようって。すいません、でも最初、ね、気づいてらっしゃる。最初何だと思いました。何か、ね、何だこの人たちみたいな。だっていきなり入ってきてカメラ3台で入ってきてめちゃくちゃ撮ってんじゃんっていう。いや、そうだよね、撮ってるし、ええ、いや、まさか来るって。来ちゃいました。いやいや、いやいや、だって本当に、え、いや、ちょっともう今これあれですよ、レッドポジション。いや、レッドの真ん中です。やめましょう、やめましょう。すいません、急に押しかけまして。いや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 、お会いできて嬉しいです。いや、ありがとうございます。いや、ちょっと本当に今整理ができてない。いや、ちょっと待ってください。はい、この後、ちょっとお店の中いろいろ見させてよろしいでしょうか。いや、マジで本当ですか。いや、ちょっとよろしくお願いします。いやいや、いや、ダメですよ。びっくりしました。いや、びっくりとかじゃないですって。いや、ダメですって。本当に頭働いてる。戦隊好きなんですか。本当に好きです。いや、本当に、あ、もう、はい、そうなんですね、マジで好きで、もう昔からもずっと、もう本当に昔から好きで、だから今も全然見てますし、もうそれこそだから、まあ、でもちょっとだからやっぱ中高時代はやっぱちょっと恥ずかしさも思春期とかですよね、あって、ただもう2000、もう冒険者あたりからは、うん、もう社会人になったので全然見れるし、もうましてや激レンジャーなんてもう、もう好きな要素しかなくて。聞いたんですよ。激レンジャー、そうじゃないですか、好きな要素しかなかったって。どうですか。激売り好きかもしれない。すいません、改めまして。本日は、よろしく。取材の方法を心よく受け入れてくださいまして。ありがとうございます。ドクターベリーさんにお邪魔してます。ありがとうございます。ちょっと簡単になんかお店のご紹介。いいですか。はい、まあ、ドクターベリーと申しまして、ビジネスファッション遊ぶというコンセプトでネクタイとシャツを、まあ、自分たちでこうデザインしながら作ってるんです。でお店も3店舗してまして、ここと横浜と羽田っていうのがあるんですけど、有明はこの施設自体が2年前にオープンしたので、そこで、はい、新しいお店として。そうですね、もともと、まあ、集客の一環で SNS 進めていこうみたいな話で、で Twitter はもうとにかく中の人一番ディズニーとかが大好き、ヒロアカとかそういうアニメ系が大好きで、そのころの先輩が大好きで、もう好きのレベルもちょっと次元が違うと思ってで、このそれはもう才能だなと思ってて、それをこうなんかこう活かせないかなっていうので、ツイッターで、まあ、ファンコーデっていうので、もう自分が好きな作品とか、まあ、リスペクトを込めてこうコーディネートを自由に作ってもらって、まあ、ツイッターで発信していくっていうのをやり始めたら、もう
爆発して最後まで好きが溢れ出してもう正直愛を感じました。だって見つけた人がずっといたもんね。あ、ずっといたもん。会いたい会いたい。特撮も大好きで、本当にいつ頃からもうでも本当にもうちっちゃい時からもそうですけど。もともとがちょっとカラカラやすかったので、なんかこうなんか変身して強くなるっていうすごい憧れがあって、でもうそれこそ戦隊のもう仲間同士で何かを一つ成し遂げるみたいなのがもう止まらなくて、戦隊のそれがもう本当にテーマですよね。もうテーマで、でもう5人バラバラで何か。それが一つになってくるっていうのがすごいですね。ありがとうございます。そのおかげでね、こうやって出てきましたから。いやいやいや、あまりお店の本当にカプスとか新しいのだったら変身ちょっとそれ後でいただきたいです。変身してもらって今日もたまたま朝このカプスを押しちゃってなんですけど、押しちゃってこれは僕にこうやって見て変身する方がヒーローみたいな。その時はこんなことになるなんて。いやいや、だからいい何にも何にも思ってないです。もう本当にいや、でもグリーンだし、いい振りが効いてるなと朝思ってます。完璧です。はい、ツイッターで拝見したコーデとか、はい、ぜひ、はい、生で拝見したいなと思いました。お願いします。もしかしてこれで、はい、こちらです。この辺ですよね。そうです。おすごい、むちゃくちゃ激ショッパー。激ショッパーです。すごいね。日本盛り刺繍とかもあるんで、うん、ピザとかもやりたいんですけど、めちゃくちゃ本当に好きなんです。本当に激ショッパー。本当に本当にあれですか、激ブルーとなると、はい、結構作りやすいっちゃ作りやすいですか。いやでも激レンジャーって、はい、逆にスーツがすごいシンプルじゃないですか、はい、だからチョッパーぐらい、はい、こういろいろついてると表現しやすいんですよ、はい、だからメインの3人が結構難しくて、ね、そうで意外とうちトラ刺繍ってないんですよ。だからジャンもちょっとだからジャンプすごい。だからそれこそリオ様は、普通にライオンのタイプとかなので、はい、ハマってもらって、で金と黒が買ったわけです。なんかやるからにはちょっと妥協したくらいなすごい愛だ。そうなんです。なのでメイン3人もやりたいんですけど、難しいですね。いやいや、もうぶつけのお願いがあるんですけども、はい、このゲフチョッパーコーデ着させていただいてます。マジですか。ゲフチョッパーコーデ試着させていただきたいと思います。楽しみですね。マジでずっと着たかった。いや多分でも ZLA の方がすごいね。このツイッターで載せたのが本当にソウさんには今から試着をする。そうですね、やっぱああやって発信してくださったからね、出会えたわけですから、ね、これ繋がってるわけだから。すいません、失礼します。どうですか。いや、生地がですね、サラッサラです。サラッサラ、サラッサラ。これやっぱり生地にもこだわってらっしゃる。そうですね。ホームページ拝見したんですけども。あ、ありがとうございます。1958年。あ、そうです。そうですよね。1958年創業、もう60年以上老舗でございます。老舗です。僕老舗のシャツ着るの初めてです。急に甘えた。すいません。たまんない。すいません。結果から甘えん坊なんだよ、こう見えて。やめてよ。いやいやいや、やめてよ。急にタメ口やるな。すいません、すいません。ちょっと待って。ません。いやいや、いや、震えますよ、だって。ハムスなんて、あれですよ、結婚式とかでしかしたことない。そうだね。おしゃれなスーツの着る方はカフスまでこだわるんですよ。かっこいい。
ございます。開けていただきました。いいね。できちゃった。どうされたんですか。大丈夫ですか。大丈夫ですか。急に店長に仕事を任せました。ネクタイ、ネクタイ店長に。こんな店長にネクタイ締めていただけることなんてないですよ。こんなありがたい話ないですよ。店長のこだわりのお前巻き方があるからな。それやな、だって僕あの簡単な巻き方しかできない。俺もできない。いろんなのあるもんね。めっちゃあるよね、店長流のウィンザーとか。ああそうです、ね、店長どうしてもやっぱ素人だとね、この片方が長くなったりさ、短くなったり絶対なるの。あるんだ。いやいや、僕もっとダメです。なんかうわ、ぶっていいですか。もちろんもちろん。よし、うわ、どう、どうして、うわ、すっげえかっこいい。ほら、店長一発でしたよ。うわ、すごい。え、すごいよ。ちょっと画面で見して。めちゃくちゃ渋くない？めちゃくちゃ渋いし、やっぱ店長のこの巻き方、ここがこう、うん、これの割れ目、割れ目とこう立ってる、なんかネクタイが。うそ、こう見える。あ、本当だ、立体感がある。そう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 。それこれ見て、あの下の方が柄違うんですよ。かわいい、かわいいよ、めちゃくちゃかわいい。ありがとうございます。これであとは合うのかな。でもなんか合いそうだと思う。でも合うと思います。なんかすごいカジュアルな感じになるね。逆に、あ、ごめん。かっこいい、かっこいいかも。いや、すっげーかっこいい。ちょっとここのシャツがちょっと、でしょ、めっちゃかっこいいよ。で、ちょっとどっか緑のとこなかったっけ。シャツ入れたら、シャツでも借り物だから。そっか、どうしてここから落として。あ、でもね、すごいかっこいい。いや、いいよ、着心地がいいのよ。本当になんかかっこいいね。めちゃめちゃかっこいいです。すごい、このオレンジがやっぱ。いや、オレンジのステッチいいよね。めちゃくちゃかわいいよ。これが、サイブレードだ。サイブレードカラー。もう。え、本当にマジで普通にかっこいい。普通にかっこいいと思う。というわけで、完成しました。イエイ。坂下さんによる、デレンジャーのデキチョッパーコーデ。こんなことある。すごい。ちょっと改めてポイント説明していただいていいですか。はい。一番こだわったところはもうそのチーズでもうサイブレードを、サイブレードを表現してる、はい、あとはもうキチョパの、まあ、テーマカラーのオレンジと黒と、まあ、何より白っていうのが、もう白とオレンジ見た時点で劇チョパーの物価が出てきて、ね、このカフスと、はい、一応ネクタイもこだわりとしてはちょっとしたこう劇剣さんじゃないですけど、劇剣さんっぽいですよね。もうちょっと、そこまでもう本当に全てにおいて劇ショッパーから本当に劇ショッパーいいよ。本当に興奮してたんですけど、本当に劇ショッパー好きで、え、ちなみになんですけど、一番好きな洗剤って、いや、もうこれは本音で大丈夫。本音で大丈夫。ごめんなさい。一番好きなのはゴーカイザー。ゴーカイザーのレッドって誰だっけ？小沢くんです。小沢くんです。でももうあのゴーカイザーにもジャンが出てくる。そうです。ジャンとシャー。ゴーカイザー僕も出たかったんです。はい。で、いよいよデキレンジャーそろそろ出るんじゃないかなと思って準備してたら、はい、東映さんに電話して、僕行けますよ、はい、電話したら、今日ちょうどジャン取ってる。って言うんで悔しかったんで打ち上げだけ来ました。勝手に豪快ジャーの打ち上げに行きました。いや、迷惑でしょ、出てないし。いや、出て欲しかったですけど、ね、やれなかったですね。ありがとうございます。かっこいい。というわけで、あのこれ一式購入。本当ですか。フルコーディネートで購入したいと思います。あのね、これは
本当に単純にかっこいいから、いや本当に欲しいよ。YouTube 撮らせてもらうとか以前にもうコーディネート見た瞬間に、あ絶対いつか買いに行こうと思ってる。もうあの来る前からもう買い意識買うってずっと言ってたんで、もういいですかこれ買って、フルセットすぐ買わないと。そうです。もしねこれご覧の激ショッパーファンの方がもしいらっしゃったら、もう残り数点ですから、僕とお揃いコーデやろうぜ。途中から不安になるの。というわけでありがとうございます。ありがとうございます。夢にまで見た焼きショッパーコーデ、いやいや手に入れることができました。ありがとうございます。本当にさっき途中でも言いましたけど、パレスさんが発信してくださったから僕もこうやって出会うことができたので、素敵な発信ありがとうございます。いやいや、何か一言ありました。ありがとうございます。本当に僕としては、先輩に助けられて、できるのが、本当に好きを通り過ぎるぐらい。ごめんなさい、うまく詰まないけど。店長も何か一言ありましたら。いや本当に本当にありがとうございます。来ていただいて、ツイッターやっててよかったっていう、本当にもう何年もやってるんで、こんなこと初めてですし、全部を見ていただいてる方いるんで、ご本人の方が来ていただくってありえないので、すごく動揺はしてるんです。本当にありがとうございます。報われた感じです。本当に素敵な出会いがありました。ドクターベリーさんの有明にある店舗でございます。皆様ぜひお揃いコーデしようぜ。ファンタスティックテクニックじゃねえよ。俺のやるよ多分だね。心配安定だよ。そうです、そうです。本日ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。